ヒーローインタビュー、上沢投手が呼ばれます。京セラドームにお集まりのファイターズファンの皆さん、そしてテレビラジオを通じてファイターズを応援しているファンの皆さん、ヒーローインタビューです。今日のヒーローはもちろんこの方、今シーズン初登板で完投勝利を飾りました上沢直之投手です。ナイスピッチングでした。ありがとうございます。今日がご自身にとっての開幕戦ということになりました。どんな気持ちでマウンドに上がったんでしょうか。そうですね、まあ、練習で やってきたことをしっかり、マウンドで出そうと思って、試合に入りました。今日9回1失点完投勝利、今日のピッチングはご自身で振り返ってみていかがでしょうか。まあ、立ち上がりにちょっと、苦しんでしまって、チームに迷惑をかけたんですけど、その後はしっかりテンポよく投げられたので良かったかなと思います。ただ先に相手に点を与えてから相手投手の好投もあって粘り合いになりました。あの時はどんなことを考えながら投げていたんでしょうか。いや、まあ、チームの状態もいいので、粘っていれば絶対に何かあると思って、気持ち切らさないで、頑張って投げてました。その言葉通りハーミット選手のホームラン、そして西川選手のタイムリーヒットが飛び出しました。あの時はどんな思いでした。いや、粘ってよかったなと思いました。あの持ち味のストレートも冴えて相手バッターを差し込んでいたようにも見えました。はい、そうですね、まあ、たまたまだと思います。今日ご自身で良かったところどんなところでしょうか。まあ、途中からテンポよく、ストライク先行で投げれたことが良かったと思います。ただ上沢投手自身キャンプオープン戦と苦しんだ中で迎えた今シーズン、この1勝というのは大きな1勝になったんじゃないですか。そうですね、キャンプでうまくいかなくて、監督やコーチに迷惑をかけてしまって、でもこの一軍の舞台でしっかり、起用してくださった監督やコーチに感謝したいと思います。そして今日もテレビラジオなどを通じて大勢のファンの方が声援を送ってくださったと思います。ファンの方に向けてメッセージ最後にお願いします。そうですね、僕自身これからもどんどん勝ってきていきたいと思いますし、チームもいい状態なのでこれからも応援よろしくお願いします。今日のヒーロー上沢直之投手でした。おめでとうございました。ありがとうございました。まあ、本人はその立ち上がりのピッチングについて反省の弁があったんですが、まあ、見事この投げ合いというディクソンとの投手戦の投げ合い、まあ、そこを制しての勝利投手。そうですね、はい、まあ、本人も言ってましたけど、粘ってよかったという、ね、本当に粘って投球をしてましたからね。まあ、確かにこの初回1点失って2回もフォアボール1つ与えたんですが、まあ、3回からこの7回までは三者凡退のイニングを作る中でだんだんこの流れを変えていきましたよね。そうですね、力で押すっていうか、打たして取っていってましたからね。10中にどんどんはまっていった感はありますね。そうですね。